しの規制は諦めてほしい。こんちゃん。小林さんの挨拶また出ましたね。はい。感染状況によるんですよね。では、お二人の話伺っていこうと思います。これ小林さんもGoToトラベル一旦ストップすべきか丸くまって両方出されてましたけど。これはですね、感染を抑えるためには、やはり今豊島君がおっしゃったように、GoToも含めて手がまたいだというのはなるべく止めた方がいい。ただその観光業を900万人がいてですね、やっぱ年末年始っていうのはそこでお座りして、お座りして。書き入れ時でうまくいかないとなかなか生活も成り立たないということもあるということもあって、座り。感染の状況がこれからどうなるか、この今勝負の2週間と3週間やっている中で、ビコだね。12月の半ばに終わりますから、その後感染の状況が今まで下がってきているのであれば、ある程度その経済対策としての GoTo というのは意味がある。いいよ。あるいはその感染がもし拡大したままの状態